しよ。はい、おはよう。ジャン君の毛がまだ入ってた。じゃあジャン君ね、はい。ワンちゃん長くなったね。ワンちゃん。はい。おしゃべりポンちゃん。よいしょ。おしゃべりポンちゃんです。よいしょ。ねえポンちゃん。ポンちゃんも。あ、ジャンくんの毛が取りますよ。この毛がいっぱい舞うとね、くしゃみが出るおじさんがいるので、はい、できるだけ早いうちにブラシで取っちゃいましょう。ポンちゃんの毛がやっぱりちょっと不思議なんだよね。こうやってカーペットに完全にくっついちゃうから。そうなんだよね。ポンちゃんの毛はなんか綿みたいになるよね。うん、柔らかいんだろうな。うん、外毛はちょっと、うん、なんだろう、張りがあるっていうか、なんか硬いとはまたちょっと違うんだけど、うん、でも中側とか首のあたりの毛がなんかすごい柔らかいんだよね。綿みたいなんだよね、うん、そんな毛。こういうとこね、これを後で削って、そうそう、やめた。ポンちゃん、カコカコいうやつをちょうだい。カコカコいうやつ、はい、取れました。白いカーペットの斜線みたいなのも、うん、カコカコさんで取って、これまめに毛をちゃんとすいておきましょう。意外とすいてると思うんだけど、まあね。今ですね、ショートムービーというやつで、YouTube にアップするためにポンちゃんをここに抱いて、いやーなんてことをやりました。ムズムズしています顔が、顔の表面がムズムズするっていうのも一個の症状なんですが、目も来たのでこれを刺します。これ刺すとこう動画に撮る意味あるかな。
もうね、慣れたもんです。こんな風にさせるんだよという動画でした。そうなのっていうことです。猫アレルギーなんて飛んでけ。猫だね。